半年後に月収100万円を目指す無職部17日目。夜、焚き火を囲みながら友人たちと未来の集落について話した。 AI が発達して時代が変わり、働き方も暮らし方も変わっていく。でも結局人間が求めるのは安心して生きられる場所なんだと思う。都会で忘れてしまいそうな温度のあるつながりを、火を見つめながら今この瞬間に生きている。そんな当たり前のことを改めて感じた夜でした。